ないと論の中じゃうんともすんともなりゃしねえ。えいでたらめばっか調子こいてあいつは月を見ていたよ。これじゃ胃の中の蛙やってられねえと旅に出た。マッコイ、これ。はい、最後は楽しんでってください。ララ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 ラ東へ行って酔っ払い西の外れでバッチバチ。ああ海よたどり着くのさ、やんぞかますぞナマズ音頭ナマズナマズナンバーツー。どうも増田龍生でした。発表があるっすね。みんな知ってると思うんですけど、 K1 やめて K1 やめて2023年からライジンで活躍したいと思います。はい、でライジン来たんで MMA やりたいっすね。のいいじゃないですか。でもどこ行った。なんかね、キックでも俺終わってねえんだよね。キックで最後けじめつけなきゃいけない。てかライジンに来たら現れるよね。誰だ、どこにいんの、いない、いない、コージいないの。こいつの勘違いも今回で終わりになるからな。ああ、タケルに倒されない、天心に倒されない、ヤーマンに倒されない。 ありがとう、アシスター流星が全部いただけます。はい、皆さんこんにちは、世界の田中です。いやー、おさかなクンの音楽会、
お前それはあかんでと思ったけど、ええ歌でしたね。思わず乗ってもった。いやいや、おさかなくんやりますか。やってもいいよ。でもちろん、この機会ないし、ずっと因縁があったから、絶対俺ボコボコできるから。まあ因縁があるというか、あんたがストーカーみたいにずっと言っとって、なかなか俺に追いつかへんかっただけやけど、ね、でもお前ここで捕まえられたじゃねえか、ザコ。何お前ベイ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 喋ってんじゃねえ。魚に捕まえられた。うん、魚に捕まえられた。そんなこと言ってお前何ルールでやるんだよ。え、何ルールでやるんだよ。何ルール、うん、MMA か、何ルール、 MMA でやるのか、何ルール、 MMA でやるのか、何ルール、MMA でやるのか、何ルール、おさかなくんルールでやりますか。いや、オッケーオッケー、みなさん、アンケート、ツイッターでも何でも出すんで、何ルールで見たいか、一番動揺多いのでやります。歌合戦しますか、 しますか。それでオッケー。まあ、こいつはやらんとね、このおさかなくんをやっつけちゃいましょうか。ルールでやるのか、やれんのか、おい何のルールでやるんだよ、今決めろよ、今決めろ。かかってこい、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 早くかかってこい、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 お前が来いよ、お前が来いよ、お前来いよ、お前が来い、来いよ、お前が来い、お魚くん、お魚ぬるぬる早く来い、はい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 、頑張って蹴ったね、頑張って蹴ったね、お魚くん、かかってこい。あ、やってやる。はいはい、もう変なとこ。こんなやつやってもしょうがないって倒れるから。試合で決着つけるから、来年。来年。まあ来年盛り上がっていきましょう。来年に期待してください。世界の田中でした。皆さん愛してます。ありがとうございました。コージ、最後だからこうやって調子乗れてんのも、俺が全て奪うから。よろしくお願いします。どうも、あっさー流星でした。さあ果たしてこの2人の戦いは来年実現するのでしょうか。皆様どうぞご期待ください。